このカラージェル見たことありますか？はい、ネイルドットコムです。今日はですね、こちらのカラージェル、パルキコイに似ているんですけれども、フレッツという100円ショップの方で私は購入させていただきました。他にもワッツっていう100円ショップの方でも同じカラージェルが取り扱ってるみたいなんですけれども、たまたま行ったところにお店があったので購入させていただきました。こちらのカラージェル、フレッツのカラージェル紹介してほしいっていうお声はいただいてたんですけれども、フレッツが正直よく分かってなくて、やっと購入することができました。こちら今回全色購入することができたので実際に塗っていきたいと思います。はい、それではですね、購入できたカラーですね、順番に塗っていきたいと思います。ブラック、お、なんか墨汁みたいな感じ、なんか粘土はそんなになんかぬちょーんとはしないですね。おお、結構発色がいい。こんなに発色も良くて穴も全く開かない。ほんと真っ黒、すごい、これは発色がいいカラー。ホワイト、おお、お、修正器みたいな白ですね。かなりこうパキッとした、本当に修正器みたいなパルキコイのような白なんですけど、ライトで硬化した時に若干硬化前よりも黄ばみを感じました。なのでもしかしたらこう紫外線による影響を受けやすいカラーなのかもしれないです。チョコミルク、あ、これ可愛くない？レッドブラウンっぽい感じ。白ベースで見ると結構暗く見えちゃうんですけど、肌の上で見てあげるとね、こんな感じのカラーになっています。これ結構私的にはベージュの中で可愛いカラーだなっていう風に思っています。ジンジャーベージュ、おー、こんな感じのベージュです。チョコミルクと並べてあげるとこんな感じ。チョコミルクがブルーベースさん向けのブラウンカラーで、ジンジャーベージュがイエローベースさん向けのカラーっていう感じがします。カーキー、おー、結構濃いめのカーキーカラーですね。しっかり濃いカーキーっていう感じですね。ダスティーアクア、こんな感じ、くすんでるんだけど白みがかっている感のパステル系のブルー、イメージしてもらった方がいいかなと思います。レディーワイン、こっち見た方が分かりやすいかな。結構ね、このムラ感が人によってはすごくやりにくく感じる方もいるかなと思うような感じの色だなっていう印象です。ただ逆にこの透け感があるカラーってニュアンスとかそういう混ぜたりとか他のカラーとのね混ざり合いっていうのを楽しんだりすることもしやすいカラーなので、私的にはねおすすめかなと思います。秋冬使いやすいボルドー系ではあるんですけれども、赤みが結構強めなのでもうちょっとね深みがあった方がいいっていう方はクリアブラック系のカラー少しだけ足してあげたりして色を調整してみるといいと思います。ムーディーピンク、これめっちゃ綺麗かも。サンプルなの
ので根元からしっかり色を置いてしまってるのでこんな感じに出てるんですけれども、これね結構グラデーションもやりやすいようなテクスチャーになっていて、特にねこのカラーだとそこまでグラデーションにした時の境目っていうのがね目立ちにくいと思うので、すごいこれは使いやすいカラーだなというふうに思いました。キャンディーベリー、お気持ち程度のピンク感、ほんのり血色がつくぐらいの色です。キャンディーミルク、あ、なんか白じゃない、ベージュっぽいカラー。お気持ち程度のベージュ感、ほんのり色がつくくらいのイメージです。キャンディーカラー並べてみるとこんな感じです。シャインピンク、あ、すごっ、なんこれすごっ。かなり粒子が細かくて、ただ顔料とラメの量的に先端こうラメを置いていったりっていうのはなかなか難しいかなっていうのと、ラメグラデーションとかをやるっていう風に考えると結構先端に厚みが出てしまうぐらいジルの量が多め、色味的には本当に優しい感じのゴールドをイメージしてあげるといいかなと思います。シャインシルバー、シルバーは結構粒子が大きめ。最後はこちらシャインゴールド、ゴールドも結構粒子は細かめ、黄色みが若干多いかなっていうゴールドです。3色並べてみるとこんな感じです。はい、というわけでいかがだったでしょうか。こちらですね、ベースジェルなんですけれども、トップジェルは購入することができなかったんですけど、こちらのベースジェル購入することができたので、今爪が開いてないので後日動画でご紹介したいなというふうに思っております。パルキコイぐらいパキッと白とか黒とかは発色してくれたりとかするので、割とワンカラー向きなのかなというふうに思いきや、ヌーディーピンク、こちらのカラーはねすごくグラデーションがやりやすそうな感じだったりだとか、結構セルフさんでっていうふうに考えたら使いやすいカラー多いんじゃないのかなというふうに思いました。セリアとパルキコイの間ぐらいの感じイメージしてもらえればいいのかなと思います。皆さんももし気になる方いらっしゃいましたら、ブレッツやワッツ店舗というふうに検索していただけるとお家の近くの店舗出てくると思いますので、そちらでぜひ探していただければなというふうに思います。はい、では本日も最後までご視聴いただきありがとうございました。もしよければチャンネル登録とグッドボタンよろしくお願いします。ネイル.comでした。